網網になってます。横幅が38センチ、地面から33センチ。半端ないよこれ、消費が。ペレットが使えるらしいんですよ。ジャックポットです。おはようございます。さっき紹介しましたけども、タープ張ったんですけどね、最初にダイヤモンド張りで、もう風が強くて全然寝るスペースを作れなくてですね諦めて一度家に帰りまして煙幕取ってきてですね、煙幕を張りました。そしたら風がね穏やかになってなんじゃそりゃっていうね、そんな感じで今日も楽しんでいきたいと思います。よろしくお願いします。まずはね一杯いきたいと思います。めちゃくちゃソロキャンプ久しぶりですね。じゃあ乾杯。うまっ。そして寒い。寒いな。あんまり重要ないですけど、お庭用に買った焚き火台です。これ実は首都圏にあるジョイフルホンダっていうホームセンターでしか扱ってない、あとはもう海外アメリカから直輸入しないと手に入らない焚き火台です。一目惚れなんですそこがねこんな網網になってます。でこっち側は網になってません。よいしょ。はい、完成です地べたスタイルにはちょっと高すぎますね、位置がね本来は椅子に座って楽しむ焚き火台、今ソロストーブばっかしなんでちょっと違うのないかなと思って探してみたんですね。そしたらこのなんかえらい黒いやつが
かっこよくないですかこれもう見た目だけで選びました。やっぱり全然でかいですね。これ欲しい人はサイズ云々じゃないと思いますんで、このね黒光りがすごいかっこいいんですよね。これかなり豪快な焚き火の楽しみ方ができそうですねちょっと木の量が半端ないねこれ、消費が。いやめっちゃ燃えますね。風の影響ほとんどないですよやっぱこれがガードしてるせいですかね。こういう五徳をねこう置いてもいいのかなと、料理できますからね。適当な置き方でも下から空気を取り込んでガンガン燃えていきますね。あったけ。でこれの最大の売りはこれペレットが使えるらしいんですよ。薪と違って煙が出にくいっていう話なんで、早速使ってみたいと思います。はい、ジャックポットです。新しい焚き火台を楽しんでたんですけどソロキャンプ向けじゃなかったですねこれは庭で楽しみたいと思いますいただきます。うまそう。うん。あーでもうまい。あーうまっ。2杯目いきたいと思います。やっぱ外で飲む酒最高ですね。乾杯。
あったけ電気毛布最強やな。あったけカポラリーなん